鮮やかな色とまばゆい光に彩られた如意輪観音座像。よく見るとその光は一本一本ごく細い金の線から成り立っていることがお分かりでしょうか。これを截金と言います。截金は薄くした金やプラチナの箔を数枚貼り合わせ、線や丸、三角などに切り出し、貼りながら繊細な模様を描き出す技法です。その始まりは紀元前のエジプトと考えられており、日本へは6世紀頃仏教とともに仏像を荘厳する技法、つまり装飾技法として大陸より伝えられました。平安、鎌倉と時代が進み、仏教美術の隆盛とともに截金は飛躍的な発展を見せます。しかし室町時代以降、高貴な戦乱や西洋文化の伝来により仏教美術が低迷。そして近世以降は東西両本願寺の庇護のもと、わずかな人数の截金師により伝承されてきたのです。京都岡崎平安神宮のすぐ近くにある平安仏所、昭和8年に成立された仏像制作の工房です。そしてこちらは仏像を彫刻する仏師江里光慶さん。東山浄円阿弥陀如来立像や西本願寺阿弥陀如来立像など、これまで多くの仏像制作に携わってこられました。仏教にはたくさんの宗派がありまして、いずれの宗派もその説かれるのはお釈迦様の悟りの境地へ導くための教え、これが仏教かと私は理解しております。そのお釈迦様の悟りの世界に導くのに、形を通してやはりその境地へ導く教え、これが仏像ではないかというふうに考えております。そのような仏像に荘厳、つまり装飾するという精神が生まれたのはなぜでしょうか。これは仏の徳をたたえ、また賛歎する心が生み出した一つの荘厳の世界であろうかと思います。でそういう中の一つとして切り金が生まれていくわけですね。表面を装飾するということではなくてですね、ブッダが悟られたその内面の超越した人格、いわゆる真理というふうに置き換えられるかも分かりませんけれども、その内面の輝きを表そうとしたではないかというふうに思っております。エリさんが作られた聖母マリア像です。意外なことと思いますが、エリさんはキリスト教も仏教も表現は違いますが、真理を伝えることに関しては同じではないかとおっしゃいます。薄暗い明かりの中、キラッと光るその線、その金の光こそ截金なのです。この截金がまた非常に繊細でして、もう言葉を必要としない、もうそのままが法を説いていると。それを家内はたまたま間近に拝観する機会を得まして、大きなものを感じ取ったようなんです。それからというもの、截金の世界に魅せられ、見よう見まねで始めたそうです。その後截金師北村清氏に指示、截金の手ほどきを受けます。ますます截金の世界に入り込んでいくことになる佐代子さんにはある思いがありました。仏像を荘厳する截金にはある程度の決まりがあります。しかし佐代子さんは自分の中に次々と浮かんでくる文様やデザインを何かに施してみたいと考えるようになりました。長女で今は結婚されて、お子さんを育てながら截金師としてご活躍されている智子さんは、大学生の頃から母の小夜子さんに手ほどきを受けるようになったそうです。その母の制作に向かう姿勢を見て、すごくその厳しさとか一
たむきさに学ばされることは多かったですね。切り金に必要なものはこちら、金箔。薄い金箔を焼き合わせるところから始まります。箔を一枚一枚に熱によってシワができまして、そのシワとシワ同士で金箔が合わさるんですけれども、金箔を貼っていくときに扱いがしやすい、こう自由な曲線をつけやすかったりとか、切れにくくなったり粘りが出たりとかですね、そういうような効果が得られます。この作業で6枚の金箔を貼り合わせます。金箔を貼り合わせた後、鹿の皮で貼られた台に置き、竹刀といわれる竹で細く切っていきます。細く切った後は、いよいよ仏像に切り金を施していきます。にかわとふのりを混ぜたものを接着液として使用します。穂先を湿らせた取り筆を左手に持ち、箔を拾い上げ、右手に接着液を含ませた切り金筆で滑らせるように貼り付けながら文様を描く。金箔っていうのは大きさが決まっておりますので、一本一本こう継ぎながら貼っていかないといけないので、やっぱり太さが変わるとその線が目立ってしまうので、分からないように全部同じ太さに切って、それを貼っていって模様を作っていくっていう作業になりますね。いやー、見事、繊細な作業ですな。金自体の美しさですね。それを細く切ったものを貼っていって、それが重なっていくことによって、またより光が増すというか、輝きが増すですね。それはもう他にはない魅力だと思うんですよね。もう細々と引き継がれていた技なんですけれども、それを自分の中で吸収して、またそれを自分の生きた時代をまた表現していけたらいいなと思いますね。